はい、皆様こんにちは。今日はですね、不動ヶ滝園地という、甲田町かなのとこに来ていますことよ。これが不動ヶ滝ですね。よいしょ。ちょっと水の量がね少ないんですけども、素晴らしいとこです。画像綺麗ですね。不動ヶ滝、ここに書いてある不動ヶ滝不動明王。紅葉が綺麗ですね。太い木。東屋と言いましょうかね。こういうのがあって、こんな風にうっそうと茂って、東海自然歩道のようなね景観というか景色が味わえます。はい、不動ヶ滝キャンプ場ということで、いろんな看板があります。工作物の新築、改築増築、町民の森、新型コロナウイルス感染症への警戒もね看板あります。不動の滝入り口ですね。これさっき言ったところですね。不動の滝、もうイノシシ、クマもイノシシもマムシもね注意焼きとかありますが、これちょっと小さいので見づらいかもしれませんが、不動ヶ滝園地、甲田町